大家好，我是杰夫阿吉拉。今年因为疫情不能就回台湾，但我会以更多不同方式跟大家见面。祝大家2021新年快乐，恭喜发财，平安健康，牛年行大运。新年快乐，恭喜发財。我是林天地泰。たくさんの方々にチェリマホを楽しんでもらえて、見てもらえてとても嬉しいです。光栄です。そしてですね、僕が、連続テレビドラマ初主演させていただきます。西荻窪三つ星洋酒堂がですね、フライデービデオさんで配信となります。皆様ぜひご覧ください。そしてお楽しみください。Now ニュースをご覧の皆さん、聖誕快樂、我是林天地泰。Netflix オリジナルシリーズ今の国のアリスが全世界で配信中です。また僕のファースト写真集ベーシックがアジア各地の書店でもお買い求めいただけるようになりました。そしてですね、ドラマ30歳まで童貞だと魔法使いになれるらしいのブルーレイボックスが3月24日に発売です。特典映像としてメイキングやスピンオフも収録されていますので、ぜひご覧ください。それでは祝大家新年快樂。一番印象深い経験、子供の頃なんですけど、すごくワクワクしてクリスマス過ごすじゃないですか。で、寝てて、でサンタさんいつ来るんだろうなってこうなってて、ずっと寝れなくて、でこうちょっと気配がしたんですね。寝てて、まさか来たと思って、どうしてもサンタさんをちょっと一目見たくて、うっすら目開けたんですよ。パッてやるとサンタさんびっくりするのかなとか、なんかいろいろ考えてたんで、パッとちょっと目開けたら、本当になんだろう、サンタさんっていう格好、ひげあってかぶっててみたいなって、うわ本物だってなった記憶が今でもずっとその映像残ってて、今こうやって大人になると、そういうことだったんだって思うところもありますけど、なんか親に感謝っていう、なんか今思うとすごい印象深い経験です今年のクリスマスはですね、仕事です。撮影です。頑張ります。自分を3つの言葉で表すと何か、自分を表すという意味じゃないんですけど、感謝、感激、感動をちゃんとしていたいなっていう、と思うので、この3つですかね。だから願望っちゃ願望、100% できてるかというと多分全然できてないと思うんですけど、なんかそれはすごく大事にしている3つの言葉でもあるので、あえてこの3つにさせてもらいます。